年収チャンネル。はい、年収チャンネルの株元です。ゆなです。ということで今回は YouTuber の株金さんに来ていただきました。株金です、よろしくお願いします。お願いします。いや、株株じゃないですか。株株コンビで、はい、ついに念願のですね、はい、同じ念願の。そうですね、はい。でまあ、今まで公認会計士とか金融とか、はいはいはい、結構硬い職業の人が多かったですね、はい、IT とか。そんな中で、まあ、慶応大学卒業されたんですか？あ、卒業してます、はい、慶応大学卒業されて今人気の職業の YouTuber になられたという異例の、まあ、キャリアと言っていいんですかね。キャリアを歩まれてる株金さん、はいはい、かなり人気な YouTuber ですよ、はいはい、チャンネル登録者数今何人ぐらいなんですか？いや、大していないんで大丈夫、そこはそのままテロップでお願いします。まあ、YouTuber っていうのも、まあ、今人気の職業なんで年収チャンネルで取り上げないことはちょっとダメかなと思って、うんうんうん、今回はちょっといろいろ YouTuber だったりとか、はいはいはい、株金さんについていろいろ聞いていきたいなと思ってるんですけど、はい、その前にですね、あのゆなさん、はい、はじめまして。はじめまして、野原ゆなと申します。顔はこちらです。顔は上、はいはいはい、女性が毎回変わるんですけれども、はい、必ず聞いてるのは、まず彼氏じゃ、彼氏いるんですかっていう。え、そっからですか？ごめんなさい、ちょっとそんな質問を、そんな苦しい質問を、はい、彼氏はいません。どんな男性が好きですか？私は腕枕をして朝まで一緒に寝てくれる男性を探してます。どうしても痺れちゃうじゃないですか。あ、それを耐えてくれる、はいはい、広いな、歌舞伎さん担当ですから。いや、どんな人でもいいってことですか？うーん、ま、そこは、まあ、そこは絶対です、はい、朝起きて私だけ枕とかその腕から外れてたら、はい、借金まみれの紐男でも大丈夫ですか？もう喜んでいいですね、何でもいいですね、支えます、はい。ちょっと真面目な話をこれから刺すように聞いていきたいなと思うんですけども、はい、終わりです、このくだりは終わりです。そういうのはない、まあ、そういうくだりはもうそんな話はしないです。もうこの番組はキャリアと年収についてしか視聴者は興味ないんですよ。いや、いいくだりいらなかったですか？カットですか、今のくだり。私の興味ないんですよ、はい、なるほど、どうとか、はい、結構前に YouTuber の年収みたいな動画で、はい、私が YouTuber って、まあ、YouTube のその Google の広告収入と、はい、あとはまあ企業から来る案件収入みたいな、はいはい、日本軸で稼いでる人が多いんだよみたいな話を、まあ、一応したんですけれども、はい、実際に YouTuber の方から YouTuber の業界ってどんな感じなのかっていうのをちょっと軽く伺いたいんですけど。あ、なるほど、業界全体での話ですね、はいはい。あ、まあ、そうですね、それはもうあってますね。その広告動画を再生された時に頭についたり間に挟まったりしてる広告からの広告収入、はいはいはい、そして、まあそのタイアップ動画とか、うん、で企業さんからいただく、うん、そうですね、その2本と、あとはあの、まあ、グッズとか、はい、そのファンクラブビジネス的なところとかもありますね、うんうん、それが多分、まあ、基本、もうこの3つかな、基本は。その Google の広告っていうのは、はい、世間的にはよく1再生 0. いくらみたいな言われるじゃないですか。あれって実際どういうアルゴリズムなのかって、まあ、ブラックボックスだと思うんですけど、はい、株銀さんの肌感覚だとどんな感じなんですか？まあ、結構その動画のジャンルによって広告単価って違ったりするんですよ、うんうん、あとは長い動画とかだといっぱい広告挟めたりするんで、うん、簡単に言うと長い長時間再生されるようなコンテンツは高いんですよ、単価が。なるほど。で、料理とかゲームとか、はい、そういったものはもう全然単価が何倍も違うんで、ざっくりと。いや、本当 3,4 倍違ったりするんで、1再生に対して 0. 何円って言ってる話の中でも違うってことですね、結構コンテンツによって。でも1円はいかないですよね。あ、行く人全然います。行くんですね。はい、行きますね、噂では。10万再生されたら10万円ってことですよね。そうですね、まあ、1円超えの人も聞いたことありますね、うん、はい。一方で動画の内容によっては全然稼げないっていうことももうですし、なんかそのやっぱチャンネル作ってすぐとかだったら 0.01 円とか、うん、そういうとこからスタートするんで、それはどういうルールになってるのかっていうのは分かんない。分からない、プラス結構しょっちゅう変わるんで、結構そこは大変ですね。 YouTuber のタイアップ動画っていう稼ぎ方もあるんですよねありますね、はい。これが美味しいですよね。そうなんですかいや、僕はあの、はい、コンサルなんで、はい、企業のお金を発注してる側なんで、はいはいはい、 いや、いいお金取るなと思いながらいつも見てるんですけど。なるほど、なるほど。タイアップ動画はやっぱ美味しいもんなんですか？いや、美味しさっていうと、うん、金額的には多分あの普通な額だと思うんですよ、いわゆる世の中のそういう、うん、なんですか、企業間での仕事でいうと。ただその制作するスタッフ
が自分しかいないって考えると、取り分が全部自分だから、あなるほど、ね、出演もそうだし、企画も、うんうん、って考えると美味しいっていう感じですね。あの普通に企業同士の CM 作ってなったら、うん、いろんな人がアイデアに出てくる、それ全部自分でできちゃうから美味しく感じるなっていう。なるほどね。そうですね。それが、まあ、いわゆるタイアップ動画の稼ぎ方と。そうっす。でグッズっていうのは、はい、これはファン結構いないとグッズなんて売れないですよね。まあそうですけど、うん、あの結構やっぱオンラインで全て成立してるじゃないですか。動画見てもらうのもそうだったりするんで、うんうん、結構その動画から、あそうですね、そうなんですね、はい、とか動画で着てるものとか、はいはい、いろいろありますね。着てるものも売れるんですか。そうですね。裏技ですね。裏技ですね、はい。まあ、歌舞伎さんがじゃあどんな内訳で稼いでるのかっていうのは次回動画で、ね、あなるほど、興味ありますよね。なるあります、うん、聞きたい何カップかは聞けないんですけど、それは次回で、それはもう、そんなのはもうどうでもいいんですよなるほど、この番組は年収しか興味ないので、わ、はい、かりました、はいはい。じゃあ本日はここら辺でありがとうございます。ありがとうございました。年収チャンネルでは年収ガイドブックを視聴者皆さんにプレゼントしています。これはめちゃくちゃ役立つからね、ぜひゲットしてください。